転校サンタクロース、高校バイブス暴走ボケロー、あっちっちゃい、あっわっラスチカルビートにライド、俺らのバイブスでさ会場がバイザー、やってくだけワイドン、とりあえず盛り上がれよ会場、ピケボーまだしかリーサビートリーサ言葉はめながらはめてく言葉、HMPHOP ラブする、楽しくなけりゃ意味なくね、うん、楽しむラッピングチーム戦、あまりないこの組み合わせ、いつもの通り俺らに耳澄ませ、今日は何が何でも勝ち取るのみ、イエーバイブス確かに重要けど聞き取りやすさもラップのスキル、それをまずはあんたらに提示、その上あんたらの熱さも感じ取ろう、イエーキングオブステージ、このステージ上お前の定義が間違ってることをここで証明しよう、バイブスがあっても聞き取りやすいだろ、だから俺たちラッパーはただのバカ野郎、ハロー、だからかませる時には笑おう、俺たちはビート上でセーハロー、だから会場ぶち上げて参りましょう、ワッセンセヒロー登場、いやそうだぜ、そっから幼児が登場、またもバイブスと一緒に暴走、沸かしていく日本全土、だからこそ今宵吸い込むポッド、それよりも上がっていく会場、すでにボルテージは最高潮、上がっていくぜ、はいどうもサンタクロースよりマイタブランツ、あーありがたきな銀バッカーでさ、こんな乗り方もできないやつバッカー、てかあんたたちバイブスだけじゃなくてさ、マイク自体も暴走、ちちまって俺ちゃんとこでマイクコントロールでロールお前のことバッカブルーラ、積極すぎるがスルーだ、やってるか俺たちさハローすか、暴走するのは勝手だけど自分のことコントロールできねえやつかよ、今日ラッパー言葉を表現すんなよバカ野郎、しかも今のバース全くバイブス感じ取れなかったんだけど、バーバーっておじさん2人がただ叫んでますバー、よとりあえずありがとう、あんたら2人正直言ってバイブス何も考えず、おうよいよ何が豆腐プレーズ、お前たちのバーの方が豆腐ピットもねえよ、俺たちの言葉はジャストミート、ピンポイントで刺さるこのイントインのよう、yeah、内容もなさそう、ただ言うだけはおじさん2人が盛り上がってかわいそう、残念お前たち若造が出る幕じゃないの、ここら辺で退場、君たちは退場、いやそうだぜ若造全く違え、ヒップホップ片手聞いたバカズが違え、こんな熱いビート流れてんだ、自分のこと制御できるかバカ野郎、あっし分かってねえぜお前ら、スキルの上その上の話をしてる、スキルで比べるならもっと上の方で語ってきやがれ、終了、いや一緒やったらいいですね、ということで判定いきたいと思います。